あなた？これ。彼だな。そう。ジャワで釣れたの。ジャワカレーか。そう。派手な音。うん、男はタフでなきゃ優しくなきゃでしょ。俺いい女房持ったよまあ嬉しい、ありがとうございます。 NHK 出身なきゃってセリフもはっきりしてるしなえ、うん、うん、まあさすが東映出身、手がしっかりしてるわね。先方俺サンシャイン、先方俺サンシャイン。さすが立教出身、応援歌も様になってる。まあ眉毛がつながってそうだゆっさすが日体大出身、運動神経も抜群だわ。ちょっとあなたたち何やってんの。私たちはある役者夫婦の日常生活って言いますか、まあ、その私ね、そういうことでおちょくられるの嫌いなのよ。何か勘違いしてません？私たちやってるのは長戸博之さんと南田陽子さん夫妻のことです。あ、そうか。もう一つありましたよ。もう一つあった。うん、うんうん、さすが世界のそん千葉。今ちょっと音声がなんかっやっぱりおちょくってたんでしょう。違います違います違う、もう一回もう一回仲間さん。うん、うん、うん、さすが世界のパイオニア中丸。さすがタモリさん、スポンサーを気にしてますね。まあつながり私ちょっと気にしてください気にしてますよ。だからだから今夜は最高あのいくつになった。ダメ、胸毛最近抜けたわね。19歳よ。あ、じゃあ私より上だ。ダメ、サバ読んじゃう。胸毛ないわよ。当たり前です胸痛もない。本当になりませんね。ありますわよ、少しは。本当にないですね。あ、ありますね。アンダーバストとトップアップの差は乳首じゃないですか。ごめんなさい、千葉ちゃん。この眉毛この眉毛がすごいじゃない。これじゃあれですよ、つながり目玉のおまわりさんと昔あったでしょ。この番組は音と光の未来を開くパイオニアの提供でお送りします。パイオニアレーザーディスク情報。パラマウントユニバーサルの2大メジャーを抱える CIC ビデオがついにレーザーディスクに登場。レイダース、インディージョーンズの大暴れをほら思う存分楽しんでください。さあ始まります、 CIC ビデオのレーザーディスクロードショー、続々登場。パイオニアレーザーディスク。サウンドもビジュアルもリモコンで、君はそこにいるだけでいい。パイオニアプライベート。割合にちゃんとしたお家柄でいらっしゃるらしいですね。でもね、そうそう、奥様がまたちゃんと、すごい、奥様ちゃんとしてらっしゃる、すごい方。いやいや、そうでもないですよ。国際政治学だってね。いや、そういう心、まあね、奥様国際政治学やったでしょ。それで偉い方にインタビューしてらっしゃる の、 あの最近ではやったりしてますか。どなたやってます。今はね、アメリカの、PBSテレビ局ってあるんでしょ、パブリックブロードキャスティングって、13チャンネルなんですけど、ニューヨークでは13チャンネルなんですけど、でもそれは全米でやってるわけなんですよ。だから今日本で撮ったやつを流してやってますね。これでこの前カダフィーやっとって、カダフィーなんかすごくいいらしいんですよ。いい人なんですってさ、あの怖そうでしょ。
まあ世界中から、ね、私カダフィ知りませんうちの家で未だかってカダフィが話題に上ったことってのはないですよ。政治というような言葉が飛び交ったこともないですから。いや、たまたまの僕の女房も政治学をね専攻したわけですよね、うん、コロンビア大学の国際政治学だから私コロンビアでことに言ってたコロンビア大学ですか。そうそう、それでね、大学院まで行ったんで。お付けしましょう。いやいやいや、お家で例えばどういうことを話しなさってるんですか。いや、女房があんまりいないんですよね。要するにほら、いろんなとこ行ったんですよ。カダフィ要するに世界歩いてるから。だからね、うちは毎日荻窪には行ってるんですよ。あれ歩いてないですね。浜田山のあの伊東洋華堂とか歩くのはそれ、歩くのはそれ。いや、うちはね、いないんですよ。自転車で行ってます。うちは飛行機で行ったら行ったきりでしょ、3ヶ月ぐらい、うん、だからまあ、ヨコちゃんのうちはね、千葉ちゃんが、まあ、京都か、それでまあ、でも1ヶ月か2ヶ月ぐらい行ってますでしょ。いえ、行ったり帰ったり、まあでも東京、まあ日本ですからね、僕の場合はそんなに行かないですよね。今どこにいると、アフリカとかね。電話はちょいちょいなかったの。あ、電話はあの国際電話がこうかけられますからね。あ、国際電話、かけ方知らない国際電話かけ方息子がね、ニューヨークの、息子国連のね、17歳なんですけどね、国連の、ハイスクールに行ってるんですよ。今日、一昨年から。いや、行き出しちゃったんですよね、これが。行き出しちゃったもう1年半ですからね、もう。で、一人でその高校生向こうに行ったじゃん。うちがたまたま10年前に女房がほら世界各国切ってましたからね、借りてたわけですよ、ニューヨークの63丁目のあのイーストに。あ、たまたまそのね、うちがあったからイーストなんです。イースト、たまたま土地があった。マンション、たまたまないでしょ、あの辺は。いや、マンションを借りたんです。そこを本拠にして、あの、ね、ニューヨークを本拠にした方が世界こう歩きやすいんですよね、日本から。ああ、そうでしょうね。中東行くにも、荻窪行くよりは、うちは荻窪と幅山も大体同じような距離ですよ。松の木あたりですよ。あの辺がちょうどいいんです。うちはね、小石川なんですけど、上野駅にもいいしね、東京駅にもいい。あなたないよ私ね、ニューヨークって行ったことないの。ないの、うん、今度いらっしゃいよ、うちへ。あの、うちへ63丁目やる。いい人と知り合いになったな。お願いします。今度ね、そこはまかない付きですか。キッチンでも何でもありますからね。あ、自分で作るんですか。うん、作って、そのね、片入りってのがあるんですよね、日本の店が。そこにね、何でも売ってるからね、もうとにかくお豆腐だとかお刺身、全部片桐さんね、うちにあるわけ。本当に行っていいですか、ニューヨーク。どうぞいらしてください。誰がいらっしゃる。イースト63丁目だ。イースト63丁目、うん、どの辺ですか。リーゼンスタワーっていうね、リーゼンスタワー、セカンドとサードの真ん中にある。あー、キングコンドが今が登った。ちょっと、あれはね、あれもっと何はセカンドとサードでやるか。ショートです。あれは。セントレイトでコンパクトディスクを聴いた。いつもの街が初めての街に変わっていた。聞かせたい。パイオニアロンサムカーボーイセントレート&コンパクトディスク新登場。芸術劇場の時間です。こんばんは。オフブロードウェイのヒットミュージカル浦島をお送りいたしますが、解説としてこのお二方においでいただいております。まず日本のミュージカルスター中丸忠夫さん、そして中洲産業大学芸術学部教授の森田和義さんです。
早速でございますが、中丸さん、この作品はご覧になりましたか？はい、見ております。森田先生、この作品なんですけれども、一口に申しますとどういった作品でしょうか？これはまあミュージカルのもんつうのは実にくだらんもんであります。はい。どこがくだらないんだ？どけ公共放送の場に暴力団が入ってきていいもんでしょうか？いえ、暴力団じゃございません。暴力団風の役柄はございます。今はミュージカルスターです。分かっております。それで森田先生、この作品の見どころでございますが、日本の民話、これを土台にした作品でありまして、はい、しかもこれはオフであります。オフといっても休みではない。オフはバカにするのか、君は。バカにして、君はやめたまえ。君、大学で調子もらったんだ。ご覧いただきます。オフブロードウェイ作品、ブラッシュ。ひとつ出たほいのよさ、ほいのほいほい、人とミュージカルをやるときにゃ、ほい、歌も踊りもせにゃならぬ、ほいほい。二つ出たほいのよさ、ほいのほいほい、ファンタスティックスをやるときにゃ、ほい、悪役忘れてせにゃならぬ、ほいほい。三つ出たほいのよさ、ほいのほいほい、三日でミュージカルをやるときにゃ、ほい、出来が悪くてもせにゃ、ほいほい、よさほいのほい。わしに譲ってくれ。大丈夫ですか？いや、どうもありがとう。何かお礼でも。いや、とんでもない。それじゃ何かお望みでも。いや、望みなんて毛が生えたらな。それなら安心ですよ。これを振りかければ大丈夫です。本当に大丈夫、大丈夫。いいですか？はい。毛が生えた。生えましたね。それじゃあ早速私のボスの店。失礼ですが、私遅れました。亀田と申します。よく思い出しました。あなたは？浦島です。浦島さん、はい、でもよく生えましたね。毛が生えましたね、亀田さん。もしもし亀田、毛が生えた。世界のうちで毛が生えた。どうしてそんなに毛が生えた。ここはボスがやっているキャバレーの竜宮城です。竜宮城です、はい。やりたいな
ヤです。ヒラメです。タイヤヒラメの舞踊り。あのボス、あの私を助けてくれた浦島さんです。乙姫と申します。月日の経つのは早いもの。乙姫の気持ちは恋人亀田から浦島へと移っていった。私この頃変なのよ。もしや恋ではないでしょうか。もしも二人で恋したら、手に手を取って逃げましょう。ごめんね、本当に浦島さん。私はここから出られない。互いにもう仲なれど、一緒になれない定めなの。傷ついた亀田はその胸の内を切々と訴えます。ただでは返さないぞ。あなただけ。
こはどこ、私は誰、これは何なの。ハゲが一瞬のうちに白髪。どうしてこんなに毛が生えた。これは昔、全部昔、私のせがれの物語だ。せがれの七不思議、戦もないのに手つかむと竹でもないのに節があり。オリジナルで歌うなって。どうもどうもすいません。あのちょっとお伺いしますけど、はい、なんかいやらしくありませんでした。ちょっといやらしかったですね。いや、私ミュージカルやったのかしら。やった、やった、ええ、やりましたよ。あ、そう、きっとやりましたよ。キーハンターとやるときにゃこんなアクション覚悟でやんなぁ。なんしっぽん。まあどうも。変わったミュージカルでした。失礼いたしました。不思議な雰囲気が漂っております。なんかこう最後がね、やっぱりわーっと音楽がないせいでしょうかね。やっぱ構成が悪いんでしょうかね。なんでしょうかね。なんでしょうかね。なんでしょうね。なんかこう変ですね。終わりにくいですね。終わりにくいです。どうしましょう。なんか終わんなきゃ。歌って、あの、じゃあタモリさんもう一回歌いますか。あ、それじゃあ頑張って歌わせてください。最後まで歌います。牛でもないのにミルクだし、縫い目があれどもほころびず。どうしたの。芸術劇場、また来週。わかんねえな。Try to remember the kind of September when grass was green and grain was yellow. Try to remember the kind of September when you渋い。ね、そんなことおじさまも、いやいや今夜はあげてもいい。とてもないですと。いやいやいや。おまんじゅうをあげるんですか。でも何を言って。何まんじゅうですか。何のまんじゅう。そばまん。信州信濃のそばよりも私はあなたのそばまんがいい。なるほど。いや、ところで、はい、お尻をかけながら言ってるんです。今のご気分は。今ですか。来いよ。ならない。最高。そうですね、ならないところがまたなんとなく上品ですね。そうですね。パイオニアレーザーディスク情報。僕た
ちの映画はここから新しく生まれ変わった。フットルース、フラッシュダンス、ストリートオブファイヤー、音と映像が弾け飛ぶ CIC のミュージックムービー。レザーディスクだからデジタルサウンドも嬉しいね。続々登場、パイオニアレザーディスク。セントレイトでコンパクトディスクを聴いた。いつもの街が初めての街に変わっていた。聴かせたい。パイオニアロンサムカーボーイセントレイト and コンパクトディスク新登場。どうも気になるんですけどね。何が気になるんですか。さっきのミュージカルですけどね。おう、なかなかいい、まとまったいい出来だと思いますけどね。あれ下品じゃありませんでした。どこがですか。どこもなんとなくいやらしい感じがするんですよね。いや、歌も詩の内容も別にないと思いますけどね。そう、うん、じゃあメロディーかな。トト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 ト。いやらしい、本当に全部わかってる人。まあいいか。この番組は音と光の未来を開くパイオニアの提供でお送りしました。拳銃が一つもなかったらどんなにかと思うわ。あなたのも含めてね。くそ。当人の割とお求めは日興証券へ。自分は一等賞が好きです。新発売ストラスとムスクの香りテック2-1プレイコロン1000円。いつも爽やかさあげる心地よさを記憶するハイテキメモリー。